おうちで動物園番外編。25ぐらいにはいるって。ホワイトタイガー。いやー、子供かわいい。これが子供らしい。だいぶでかい。そうだね。大人よりはちっちゃいけど、想像よりだいぶ大きかった。写真撮るとこんぐらいだと思ったんだよな。立派だね。可愛いね、じゃれてるね。なんかさ、もうちょっといい顔していい顔。だって一緒に乗り物乗ってたら全然仕事しないので、もっと近くのところになんか私について行ってよ。なんかさ、なんか行きたい場所がある。ママ、だから行きたい場所がある。はい。ママ見て回ってる。回ってるけど逆。ホワイトタイガーの赤ちゃんが見えない。